おはようございます。本日は若プリのルーティンを紹介したいと思います。若プリの弱点。愛犬が切れるほど起きるのがとてつもなく苦手で、ヤクルト1000のおかげでギリギリ起きれています。あれは本当に嫌ですよね。ヤクルトなしではもう生きていけません。まあ、早く起きろって話なんですけど、なんだろう。皆様に似せるのに命かけているので、メイクの妥協だけはできないんですよね。最近が韓国風に寄せて、色白に見えるように青のコントロールカラー使ったり、目の下にチーク入れちゃったりして、もう完成。彼はクレドポーのことをデデキューと言ってて爆笑の朝でした。その後、愛犬と旦那に見送られ、彼を惜しみながらテクテク、コンビニで下がってお仕事行ってきます。